はい、どうも稲葉です。今回チャレンジダンジョンレベル9に、初見でベジットで挑みたいと思います。前回までチャレンジダンジョン光カーリで何回もやって、やっとの思いで勝ってたりしてたんですが、今回はベジットで挑みたいと思います。で、先日来てた、西方の遺跡で、ベジットとウィジャスとインドラにプラスフードを釣っていただいて、ベジットパーティーを自分なりに作らせていただきました。で、パーティーがベジット、孫権、で、ウィジャス、で、ソニアグランのインドラです。で、このパーティーの弱点としては、陣がないので、そういうのには対処できないっていうのがあります。まあ、それ以外は、遅延であったりとか、バインドはウィジャスの分で、回復1列で消したりとか、エンハンスもありますし、まあ、守備的ベジットパーティーです、これは。じゃあ、調整します。で、あんま 2way とかで固めてないので、まあ、ベジットパーティーの守備固めと思っていただければいいかなと思います。なんかこのパターン見たことあるような気がしますね。案外あっさりいけるときもあれば良くないときもあるんですよね、ここ。いつもレベル9には苦戦してるんでね。今回はある程度の回数で勝ちたいなって思うんですけど、でベジとかここで上がってきてくれてるので、結構、ここにあれですね。結構余裕がまだあります。はい、次。イシュタール。これでどれぐらい削れるのかな。次多分攻撃力が上がるっていうやつをしてくると思うんです。おっと、何にもしたくないやつですね。攻撃は多分、あれですね。一定のラインを消すと何もしてこないのかな。8コンボ。で、これで撃破するでしょう。結構溜まってきましたね、いろいろ。なるほど。そこでそうきますって感じですね。まあ、ベジット打っていいと思います、ここは。はい、ジャンヌ・ダルクですかね、これ。結構、いい感じでコンボが続いているので、ちょっと硬い感じが、火気厳禁。なるほど。じゃあ、ウィジャス使います。で、ここね、ウィジャス、遅延まで持っているので、結構、使い勝手がいいキャラクターの一体なんですけど、なるほど。はい。で、次で決めれば良さげなので、多分これぐらい攻撃すれば、はい、行きました。次、5。デフォード。来ましたね。勝負どころっつったら勝負どころですね、ここは。一回受けて天内待つのもありっちゃありなような気がするんですが、
ベジットぐらいだったら打ってもいいような気がするんですが、ちょっと一回殴りましょう。ちょっと一回殴ってどれぐらい減るかちょっと見ましょう。そっちへ行きましたね。フォトンブレスの方が行きましたね。ベジット使います、ここで。メタのベジットがある程度の時に溜まりそうなような気がするので、これいい感じで、抜いちゃったかもしれないですね、これ。いい感じにコンボが来たので、はい、倒しちゃいました。次。なるほど。毒ドロップ発生。これもある程度抜かないといけないやつですよね、多分。逆に1個残るっていうのは結構めんどくさいパターン。はい、ここも案外余裕でしたね。ラスト、ゼログでしょう。お、光の激鱗。今回は一発いけそうな雰囲気が出てきてるような気がします。様子見と同じぐらいで。グラビティブレス、OK です。孫権使います。よし。ちょっと光が多いので、ちょっと調整しながら。これはちょっときちん出てるのか、強度出てるのかちょっとわからないですね。調子乗ってる感が否めないですね、これ。ちょっと勝負いきます。ソニアグランいきます。これで、どれぐらい削ってくれるかによるけど。闇になりましたね。案外削れなかったですね。次また99が飛んでくるんですよね。じゃあ、インドラ使っちゃいましょうか。ここで、ちょっと落ちた闇ですね。OK。そこがバインドされる分には別にそんなんでもないので。はい、結構めんどくさくなってはきてますね、ここ。ただ盤面的にはすごいいい感じなので、勝負行きたいっちゃ行きたいんですけど、
ただインドラがもう一回あるので、ちょっと待つのも十分に。待ちましょう。で、インドラ来て、ベジタまたベジト使います。で、闇吸収なので、はい、これ何にも吸収がなくなりました。今ちょっと手が離れたんですけど、ちょっと今手が離れましたね。今勝ち角だったんですけど、ちょっともったいないことしました。またちょっと考える時間ができちゃいましたね、これで。闇以外。今闇以外でコンボを作って、なるほどって感じですね、これは。これどう考えても闇コンボができちゃうような盤面ですね、これ。ちょっと意地で頑張りたいと思います、ここは。今崩しきれなかったです。で、耐えます。ウィジャツ使います。闇吸収がまだあるので、はい、今回ゼローグ、初見ノーコンレベル9来ました。前回光カーリーとかでだいぶ苦戦したんですが、すごい守備固めのパーティーだったので、すごいゼローグ戦でもあんなに耐久したの久々ってぐらい耐久したんですけど、途中ね、勝てるとこもあったんですけど、ちょっとしたミスもありつつも勝てたので、自分的には非常に満足しているので、このパーティーの強さが改めて自分で分かったので、これからもこのパーティーどんどん使っていこうと思います。ご視聴ありがとうございました。以上、稲葉でした。次はレベル8上げます。